アンコールは、バックナンバー、メジャーデビュー5年目にして、初のベストアルバム。会場の幕張メッセ国際展示場9.1011ホール、高根の花子さん、花束ハッピーエンドクリスマスソング花びら黒い猫の、歌フィッシュ君がドアを閉めた後青い春光の、マチステイウィズミーモッドレン。 セタ谷ヤラブストーリー半透明人間日曜日春を歌にして僕の名前をシスター助演女優賞を繋いだ手からエンディングそのドレスちょっと待った綿菓子電車の窓からヒロイン幸せアップルパイレイさん手紙思い出せなくなるその日までスーパースターになったらエーライアーォーと羊青い春シスター綿菓子僕は君のことが好きだけど君は僕を別に好きじゃないみたい いつか忘れてしまっても思い出せなくなる。その日まで君がドアを閉めた後サイレンミラーボールと、シンデレラもっと半透明人間女演女優賞に、東京の夕焼けヒロインクリスマスソング僕の名前を、ヘイ、hey, <Brother>、ブラザー、高根の花子さんスーパースターになったら、アップルパイ手紙そのドレスちょっと待った、ビーハルを歌にして、斎藤公演ステイウィズミー花びら花束思い出せなくなる。その日まで、 恋日曜日はたがし青い春エンディング、高根の花子さんフィッシュ繋いだてから、ヒロインシスター手紙クリスマスソングサイレン僕の名前を、黒い猫の歌ハッピーエンド、花束スタジオライブバージョンプロデューストリアレンジドバイ島田正則、クリスマスソングスタジオライブバージョンプロデューストリアレンジドバイ小林武史バック、ナンバーと、旗本博と、小林武史、レユニオン、ショートフィルム、 ありがとうございます。